フィンランド湖水地方の地図、パーシブオリからのゾムパイエンネコフィンランド湖水地方は、フィンランドの地理を4つのランドスケープに分割した際、最も大きなランドスケープである。丘陵地で森林に覆われた湖障大地は氷耐久と曲がりくねったエスカーに占められている。これら両方ともが約1万年前の氷河誘拐の際に刻まれた大陸氷河の跡である。 この湖水地域の湖の流域は、基盤岩における雪里の風化と浸食の作用によって、形作られた。地盤沈下を発生させた浸食は、第四期氷河時代前から、同時代期間中に発生した。割れ目に沿った浸食は、湖間で直線の入り江を形作った。この地方は、フィンランドの中央から、東部のほとんどを占めており、南端は、サルパウッセルカの分水嶺である。 この分水嶺は、モレームの末端にあたり、森林に囲まれた丘の多い田園地帯に区切られた数千もの湖を止めることになった。湖水地方は、西から北西にかけて、フィンランドの沿岸地方に、北側で、フィンランドの高地地方につながっている。フィンランドの湖水地方は、東側に続き、ロシアへと続いている。湖上の島に建てられた別荘湖は、 この地方の25%を占めている。この地域の多くは森林に覆われ、人口密度も低い。この地方の大きな町は、ラッペイナンタ、イマトラ、ユバスキラ、ミッケリ、ピエクサマキ、バルカウス、ヨエンスー、サボンギンナ、クオピオが挙げられる。古来より、湖は主な交通路として利用され、発展した町は湖畔に位置しており、しばしば地境。 半島にも一致している。バルカウス、サボンリンナ、クオピオがその例である。湖は、しばしば非常に入り組んだ、湖岸線を持ち、幅の狭い水路によってつながった複数の、近傍海放水域から構成されている。このため、湖岸と、広配置に沿って、広大な範囲を接続している。湖を構成するものの明確な定義や、 湖の数を数えるための手続きが存在しないため、この地域に存在する湖の数を正確に知ることは不可能だった。しかしながら、200メートルを超える幅を持つ湖が少なくとも5万5000以上存在する。何が湖であるかという定義は、未だに活発な議論が交わされており、特にガレスやロットによってなされている。仮に、 湖を表面積500平方メートル以上の清水域であると定義するとフィンランドには187,888の湖が存在する。この地方には平均して100平方キロメートルに40の湖が存在する。湖の密度は稲荷湖以北でより高密度となり、この地域では100平方キロメートルあたり1000を超える湖が存在する。 そのため、この地域のことを、ランピーコールスオミとも呼ばれる。サイマー湖湖中の冷えたサーリ島最大の湖は、サイマー湖であり表面積は4400平方キロメートルを超え、ヨーロッパ第4位の面積を持つ湖である。サイマー湖自体には5484の島があり、さらに広範囲の大サイマー湖と呼ばれる範囲では、13710を超える島々が存在する。 最も深い湖はパイエンネコであり、その最深部は95.3メートルになる。フィンランドの湖の多くが浅いことから、フィンランドの多数存在する湖には、年間降水量より、わずかに多い程度の水しか蓄えられていない。サイマー運河は、サイマーことバルト海、フィンランド湾内にあるビボルグ湾とをつないでいる。この他に、バルト海と接続されている箇所として、 ブオクシ川がある。この川はサルパウッセルカを介し、ラドガ湖へと流入し、ラドガ湖水がネバ川から流出してフィンランド湾まで接続されている。パイエンネ湖はフィンランドで2番目に大きな湖である。この湖の湖水はキュミ川から流出してフィンランド湾に注いでおり、ヘルシンキシュトの飲料水として利用されている。ありがとうございます。